松山市一番町3丁目の晩水荘で晩水荘写真展が開かれています。これは2014年から晩水荘のポストカード作成のため晩水荘を撮影している有限会社アセムスタジオが開いた写真展です。会場には四季折々の晩水荘の姿や晩水荘のホームページに使われている写真などおよそ20点が展示されています。中には大正時代の晩水荘と現在の晩水荘を比較した写真もあり当時の面影を感じることができます。この晩水荘写真展は1月8日まで晩水荘で開かれています。